豆魚雷っていうのが95年創業の会社で、当時ってアメトイブームだったんですね。スポーンとかそういうのがすごいバーッと流行った時期にいっぱいアメトイショップができた中の一つなんですよ。そのたくさんあるアメトイショップの中の一つなんだけども、なんかこうあったんですよね、豆魚雷。何かわかんないんですけどキャラクター性みたいなものがあって、その秘密って未だに正直わかんないんですけど、何かこう他のアメトイショップとは、違うなっていう風なのを当時から何か感じてました。僕は2008年から2014年まで店長さんやってたんですよ。今こういう風になってますけど、ここに移転する前の別のところにお店があって、そこで店頭で立ってたんですね。でその高円寺ってすごくいろんな方が来るんですけども、その中に、すごくこう有名な映画プロデューサーさんがいて、でちょっと話戻るんで前後するんですけど、僕 T シャツを作るのが趣味だったんですよ。普通に自分用に T シャツを作ってて、でそのことをその映画プロデューサーさんが知ってたんですね。なんかこういろいろ会話する中で、それである日「店長さ、僕の映画の T シャツ作ってよ」って言ってくれたんです。それが要は豆魚雷って映画のファンの方がすごく来るので、何かこう T シャツを商品として作って出したら認知度も上がるし、いろいろいいだろうっていう、そういうプロデューサーさんの判断だったんですね。それで僕もT シャツ作りは好きだったんで、いいですよってこう簡単に受けて、その時の条件良かったんですよね。なんかライセンス料もいらない、宣伝だけしたいから作って売って、でそのプロデューサーさんがお店に来て、その時僕お店のパソコンでもう普通に仕入れをやったり日報を打ったりするようなパソコンで T シャツのデザインやったんですね。それでプロデューサーさんが来て、そのパソコン覗いて「あ、これならいいよ」っていうことで出して、でその時高円寺の、製版屋さんに T シャツをこう発注したらめちゃくちゃ売れたんですよ。その時何百枚って売れて、こんな売れるんだと思って、ちょっと味しめたんですよね。それでそしたらお店に来る方で他にも映画に関わっている方とか映画の宣伝の方だったりプロデューサーさんだったり他にも結構いらっしゃって、で自分のとこにも作ってよっていうふうにこう言ってくれたんです。それで結構どんどんこう作って、でお店立ちながらそれやってたんですよ。でこれは結構なんだろうな、一つのビジネスになるなっていうふうに、会社の方が判断をして、これはそういう柱としてブランドとして立ち上げた方がいいんじゃないのっていうふうな空気が会社の中でこう高まっていって、でそれで豆魚雷がプロデュースするアパレルブランドっていう形でこう投資が生まれたっていうのが経緯になります。フロムソフトウェアさんのゲームは独自の美学がすごくあるなっていうふうに感じます。例えば出版されているアートワークの本なんか見ると、もうゲームの本じゃないような純粋芸術に近いようなこう気配を感じるんですよ。例えば表現がアニメ的なゲームっていうのはたくさんあると思うんですけど、僕もそういうのももちろん好きなんですけど、フロムソフトウェアさんのゲームってどっちかというとこう画家の画集を読んでるようなムードを強く感じるんですね。そういうところはすごいなと思っていて、でなおかつそういうふうな、なんでしょうね、アカデミックな
ムードがありながらユーモアもすごくあって、例えばキャラクターでいうと、ジークマイヤーとかでああいう形の鎧なんて普通は発想しなかったりするので、アーティスティックでもあり面白くって、あとは常軌を逸したデザイン、他のゲームだったらあんまり発想されないような、例えばダークソウルで言ったら鈍色ドラゴンとかものすごいデザインじゃないですか。お腹がガバーッと口になってるみたいな、既存のよくあるありがちなところから外れたデザインっていうのがすごく好きだし、毎回度肝抜かれたりありきたりじゃないっていうところですかね。すごく魅力を感じます。それでやっていて毎回新鮮な驚きがあるし、飽きが来ないんだなっていうふうに感じますね。T シャツは作り慣れてたんですよね。結構数も作ってたし。でもダークソウル3をやってて、ダークソウルの1と2ってアイテムがすごくちっちゃくしか出ないんですけど、ダークソウル3ってすごく大きく画面の中でアイテムを見ることができるんですよ。それでそれまでこんぐらいでしか見れなかった指輪がこんなに大きく見ることができて、これ指輪かっこいいなって思ったんですね。それで僕ずっとキャラクターリングっていうものに憧れがあったんですよ。それはもう僕が大学生の頃にジャップ工房さんっていうアクセサリーメーカーの大ファンだったんです。日本のキャラクターリングの草分けでレジェンドなんですよ。ものすごく影響を受けたんです。こんなフィギュアみたいなものを身につけて歩けるのかっていうことで衝撃を受けて、自分が好きなものをかっこいい造形の指輪でつけて歩けるってなんて素晴らしいんだと思って、ずっと憧れの存在でした。それで自分もそういうようなことができればいいなと。僕アクセサリー好きでは特になくって、キャラクターリングのすごいファンだったんですけど、僕の何かキャラクターリングを手掛けられるチャンスがないかなっていうふうにずっと思ってた頃に、これは商品というか欲しい人いっぱいいるんじゃないかと、ダークソウルのリング見て思って、でなんかそれまでリングは作ったことなかったんですけど、何かできるんじゃないかなっていうふうに思ったんです。フィギュアは結構作っていて、立体化するっていうことに関してはやれるんじゃないかなという思いがあって、それでチャレンジをし始めて、それが第一弾が、ダークソウルの銀猫の指輪ってやつだったんですけど、初めはすっごい苦労したんですよね。右も左も分かんなかったんで、分からないながらも頑張って、作って、結局できるまで1年以上はかかったんじゃないかなと思うんですが、でもそれがすごくファンのダークソウルのファンの方々に喜んでもらえたので、アクセサリーって面白いんですよ。すっごく形を再現するっていうことももちろんそうなんですけど、それだけじゃなくって普段つけるものなのでつけ心地とか、あとボリューム感とかそういうのにもこだわらなきゃいけなくって、そういうのにこだわっているうちにどんどんラインナップが増えるし、商品の幅も広がって、なのでアパレルとアクセサリーの2本の柱がなんとなくできたっていう感じですね。アクセサリー作りはもう毎回携わる全員が試行錯誤をして進めていってるような感じです。一緒にアクセサリー作りをやってくださるパートナーさんって何社かあるんですけど、その中で一番お願いをしている、一緒に動いてくださってるのが山梨県甲府市にある工房の職人さんなんですね。その方はも
70歳近くとかになるのかな、もうこの道45、6年みたいな感じのものすごいベテランなんですよ。なんですけど僕らの持ち込む企画ってどれも難しいんです。すごく何かを再現するっていうこと、平面の絵を再現するっていうことからまず、やったことが彼はないことですし、構造であったりとか、あと難しいのは色ですね。ダークソウルの指輪ってゲームのために描かれたものであって、実際に着用するとか現実のものとして発想されたものではないので、例えばシルバーだとありえないような色をしてたりするんです。そこの色の再現だったりとかっていうのをもう本当に長い時間、下手したらもう7、8ヶ月とか色だけみたいな感じで取り組んでたり、あとは構造的な部分も毎回苦労していて、一番大変だったのがダークソウルの緑化の指輪っていう指輪ですね。ゲームやられた方ならお分かりになるかなと思うんですけど、ペリドットっていう石を33個も使ってる、そんな指輪で、石の手配から何から、実はその緑化の指輪ってダークソウルの指輪を商品化していこうって発想した時に一番最初に浮かんだ指輪だったんです。だけどもあまりにもハードルが高すぎて、形が難しい、石どうするのとか構造が大変、その時の僕らに荷が重いよねっていうことで一旦は完全に諦めたんですけど、いろんなイベントに指輪を出品したりとか飾ったり、お客さんと実際に話したりするような機会が多い時に緑化の指輪が欲しい、作ってくださいっていうリクエストがものすごく多くて、これは期待に応えなきゃいけないなと思って本格的に取り組んだんですけど、大変でしたね。でその時はその職人さんもものすごく気合を入れてくれて、なんかわかんないんですけど僕たちが難問を持っていくと喜んで一緒に取り組んでくれるんですよ。本当にいいパートナーだと思うんですけど、いやこれできませんねって言わない、とりあえずやってみましょうって言うんですね。で僕らも初めて、その職人さんも長いキャリアがあるにかかわらず初めてっていうことを取り組んで、なので石もなんとかして、それはインドでペリドットを一個一個その指輪のために作ってもらったんですけど、あとは構造もなんとかクリアをして、世に出したと。そしたらですね、その緑化の指輪ちょっと大変だったのがローンチしました、予約を開始しました、写真を出しましたってやったら、ユーザーの皆さんが SNS とかで形がちょっと違うんじゃないっていうのが意見として出てきたんですよ。そしたら僕らもちょっとね心当たりがあったんですよ。形はすごく難しいポイントがあったので、石を止める時に粗が出る部分をちょっとうまいこと隠そうみたいなそういうような組み方をしてたので、確かに形を犠牲にしている部分ってちょっとあったんですね。ただその意見を実際目の当たりにしちゃうと、これはこのまま出すわけにはいかないなということで、もうその指輪を作るのに1年半とかかかってるんですけど、発売までの間に奇跡に近いと思うんですけど形を直したんです。よりゲームに出てくる形に近くなるように、みんなのいいものを作ろうっていうのはもう全員が全員思って、職人さんも研究さんももちろん僕らも思っていて、なので妥協しないものづくりっていうのは相当できているラッキーな環境にあるなっていうふうにいつも感謝してます。2016年に当時当地を立ち上げてからしばらくは僕一人だけでやってたんですよ。どんくらい3年くらいかな。で一昨年1人増え、去年2人増えで今4人になったんですけど、その人が増えたっていうのが
商品数が単純にこう増えたっていうことがあるかもしれないですね。それでラストオブアスに関してはもともとめちゃくちゃ好きだったんです。何かしら商品ずっとやりたいなって思ってたんですけど、初めはパート2が出ますよということで、何かアパレルどうでしょうっていうふうにお声掛けをいただいたんですけども、いやフィギュアもやらせてくださいっていうふうに強く言いまして、ジョエルとエリーのフィギュアって意外とちゃんとしたものというかディフォルメとかされてないようなフィギュアって出てなかったので、なんでかなと思ったんですね。それでこうやるなら僕たちでどうにかやりたいなということで、最終的には僕らは作っちゃったんですよ。 OK 出る前にプレゼン用にまずノーティードッグさんにプレゼンをするためにですね、ラフの原型を作り始めちゃって、それである程度見せれるところまで、作って、ノーティードッグさんに見せたんです。そしたらこれはいいねっていうふうに言っていただけて、それで商品化にこぎつけたっていうような経緯がありました。実はトーチってブランドを立ち上げた時からそうなんですけど、将来こうなりたいなっていうビジョンって、こんなこと会社に言うと怒られるんですけど、実はあんまりないんですよ。その時その時で、やりたいこと、もうやりたいことは無尽蔵にあるんですけども、それを一個一個やっていくっていうことが、無尽蔵にやりたいことを一つ一つ短い区切りの中でのクリアすべきことを一つ一つやっていく。長期的に将来こうブレイクしたいみたいなことを実は全然考えたことなくて、そういう風な中で僕たちが作りたいものをゲームメーカーさんにプレゼンをして、ライセンスをこう借りたりとかいうことを最初やってきたのが、今度はゲームメーカーさんの方からこの題材はトーチに合ってると思うから作ってくれないかっていうオファーをいただいたりとか、そういうふうなことが起こるようになってきたので、一つ一つやることが成長につながっていくのかなっていう気がしますね。なのであんまりこうバーンとこう有名になりたいとか売れたいブレイクしたいみたいな、全然そういうふうなことはなくって、とにかく一個一個自分がやりたいこと、あとユーザーさんから期待されていることに応えて、あとゲームメーカーさんから声かけていただくことにも応えて、一つ一つやっていくことっていうのは、今すべきことであり、今後もきっと続いていくんじゃないかなという